皆さんこんにちは、ようこそ。今日はソニー WH-CH720N ヘッドフォンを使ってアダプティブサウンドコントロールを簡単に有効にする方法をお見せします。アダプティブサウンドコントロールを有効にするには、これをクリックするだけでこのオプションを有効にできます。次に OK をクリックしてアプリを使って正確にクリックします。これで終わりです。お役に立てれば嬉しいです。さようなら。